さあやってまいりましょう。 Little Nightmare Part 5ですかね。前回は箱の中が気になって仕方ないっていう人にですねちょっと捕まってしまったので、今日はその脱出を試みたいと思います。まあちょっとね、午前中に食べたね生マグロ丼じゃねえや生牛肉丼っちゅうのがちょっとどうしてもねお腹に合わなかったんで、ガスター10をね食べてるところをちょっと捕獲されてしまったっていう感じだったんで、いやーやっちゃいましたね。ということで、まあ、早速多分これで合ってんだろうね。なんかそれとなく、あ、ちょっと待って、ずれてる、ピョン、あれ掴めない、もうちょっとずらした方がいいのかな。これなんかこう地味にこの主人公が一体何なのか、誰も何者なのかっていうのがわからないけど、時々こうフッとかって声を出すのがなんか可愛かったりしますね。ということで行きましょう。閉まるのが早い、ちょっと待って、閉まるの早くない、どうしたらいいんだろう。これなんかプランプランしてプランコみたいに登る、ほっ、プランプランしたらいいのかな。プランプランできる、いけないよねやっぱりね。てかまず後ろ向きで捕まった視点で多分ね、なんか飛んだ時にえらいことになると思うんで、もう一回、ほっ、 ADAD お、やっぱりね。でこれでギリギリのところまで飛んでいって、いけたと。 OKOK、 よし、じゃあ次進みましょう。どこだここ、あれ次進む、あれちょっとなんだこの無機質な部屋、何にもないけどね。なんかこう探していよいよ謎解きっていう感じかな。結構こうちょっとアクション重視な感じがしたけど、あれなんか隠し通路があるとか、なんか剥がして進むとか、あ、でもなんか上行けるところあるっぽいね。どうやって上行ったらいいんだろう。下とか右横とか、特に右と横は同じだね。右と左ですね。でもこれを掴んで登れるわけでもなさそう。どうしたらいいんだろうな。引っかかる。あれ？あれもなんかどっか進める。あれちょっと待って。隠し通路。なんか奥もあるっぽいけど、なんか剥がせるわけでもないのかな。でもこれなんか掴めないしな。これ登っていけないでしょ。でもここ、まあいいや。とりあえずこっち進む。ないね。やばい。開始2分半で早速詰まってしまったっていう。どうしようどうしよう。まあ、とりあえず、まあもし無理だったら、前回やっちゃったんで、もう一回リセットをすればいいんでしょうけど、でもこれ困ったな。どうしようかな。いけんのかな。とりあえず上。あ、やっぱあそこ行くべきだよね。でも行けないんだよな。いきなりちまった。どうしよう。まあどうしようもクソもねえんだけどな。どうしようとかっていう前に、もう登るしかないんだけどね。頑張ろう。マジで、ここでこけないで。あれ？やばいね。こういう、なんだろうな、こう、勢いで行くようなゲームは得意だけど、こういったなんかちょっと謎解き要素的なんがあるゲームって、やっぱ苦手ですね。そもそも横スクロールとかが苦手だから、って言いながらさりげなくもチェックポイントからやり直します。あ、めんどくせえ。あ、でも、横の、
Thank you.